出る。帰る。出る。どうしようもなく帰る。
中等症で入院されたんですけども、判明中2人は中等症から重症に移行してしまった。コロナにかかるような症状がありましたら、他の方への感染を起こしてしまう可能性の考慮として、医療機関を受診していただいた方がよろしいかと考えています。東京の感染者は1591人となりましたけれども、ここまで急激に増えた理由、これは何でしょうか。はい、年末は忘年会などイベントも多いため、都は外出や会食を控えるよう再三呼びかけていましたが、期待していたような自粛効果は見られませんでした。今日の感染者でも、会食で感染した人は分かっているだけでも、これまでで最も多い56人で、ほとんどが年末の会食が原因でした。また会食で感染した人が家庭内でさらに感染を広げた例も目立ちました。都は政府の緊急事態宣言に合わせて明日から飲食店の時短要請を夜8時までに前倒しします。小池知事は宣言が出たら従わない場合は店舗名が公表できると牽制しながらも協力を強く求めています。都内の感染者は明日以降もさらに増えると見られていて、都の要請に強制力はないものの、緊急事態宣言は最後の切り札だと話し、都民の意識と行動が変わることを期待しています。高松さん、その飲食店以外にも時短要請を出すようですけれども、こちらについての保証はあるんでしょうか。はい、都は飲食店が入る大型の商業施設やパチンコ店、ライブハウスなどの対象とする方向で調整しています。どうかの緊急事態宣言の内容なども1万円で分かりやすいようにビジュアル化してくれるといいなと思いました。特に若い世代でいうと、それぞれの SNS に適したデザインにカスタマイズしていく情報を発信していってみると自分ごと化して行動に移しやすいのかなって思ったりしました。大井さん、でもこの緑のグラフですけれども、これを実現しても西村教授の試算ですと感染者2桁に抑え込むのはこの2月末までかかると、はい、いうことは緊急事態宣言来月7日までということですが、待てあて、よっしゃ、おかわりは、はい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 や台風並みの暴風、暴風雪などに厳重な
年末年始の大雪を超える今季一番の寒気になると予想しています。